ポッチ。あ、動いてポリ。あ、あれ動いてない。最初でもこうやってやってたのに。一生懸命一生懸命。あ、したの。してたじゃない。あれ動いてる。動いてる。動いてる。ちょっと待って、ね、止まって動いた。ありがとうございます。すいません。え、行きます？ごめんの。あ、じゃあもう三番手、はい。いよいよ。ポレポレと申します。よろしくお願いします。さっき、ね、あの北坊主さんがご紹介してくださったように、彼が本当は10月にラストライブのはずだったんですけども、ちょっと家庭の事情、いや、まあ、インフルエンザー、インフルエンザちょっと流行にかかりまして、今回はできなかったんで、ね、今回のリベンジということで、まあ、今回がラストライブかな、一応名古屋では今のところそういう一応一区切りっていうことにはちょっとですね、あの、いらっしゃるんですけど、はい、最後とは言わない、言わない最後とは言わないです。待ってまーすありがとうございます。そんなこんなで、なんで最初に喋っちゃったんだろう。あの、さっさと行きましょうか。ごめんなさい、予定と違って。はい、じゃあ、我々のカバーが、メインになりますので、ご曲、渡辺のライトやらせていただきたいと思います。よろしくお願いします。懐かしい、これも昭和歌謡ですね。
ね、シャンパンが長かったゆっくり探して、うん、あ、こうか、先生これでいいですね、うん、最近物忘れが激しくなって、この来る前2時間練習してたのに曲順に今一瞬忘れちゃって、なんだろうとか思いながら、いやー、よくないっすね、本当に。いや、さっきのね、春先ピクニックさんとか見てて、もう本当に心が洗われたのに、なんかすいません、こんなに慣れてできちゃってみたいな感じですな。急にしちゃったね、もうなんかちょっとおっさんが2人みたいな感じになっちゃってね。そうそう、大丈夫ですよ、僕なんでここにいるか分かんなくなる時あるんで。あ、本当ですか。そのそぎまみたいミスターのお店です。全然あります。本当ですか。あれなんでここにいるんだろう。ミスター引き笑いが大好物です。大好きです、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ行きますか。時には誰かを知らず知らずのうちに傷つけてしまったり失ったりして初めて犯した罪を知るまでがないよ。犯した取り返しのつかない形の一つに出した
私初めて人生で初めてですね、重曹配合のウェットティッシュで顔を拭いてる方を見る。汚れがすっきりって書いてある。重曹配合ティッシュ。そうですね、まあ、そんなこんなでですね、前回10月のあと久しぶりにちょっとライブですね。でその間に実は1回、彼が千葉、あ、大丈夫ですか、話しちゃって、出身が大丈夫ですか、はい、柏の方の方で、今その柏の方で、活動をしてるってことで、一度一緒にやらないかって言われて、でまあちょっと去年ですね、柏に行きまして一度ライブをやらせていただきました。でその時にもちょっと歌った歌でして、実はその10月の時に、まあ、急遽来れなくなったっていうことで、まあ、ちょっとカラオケ音源でやらせていただいたんですけど、まあ、その時に、まあ、なんだかんだ言って普段に言われ口叩いてますが、まあ、感謝はあればいい、伝えたいなっていうことで、このありがとうっていう曲を選ばせていただいたんですけど、で前回の歌ってなんか気に入ってくれたみたいで、今回もちょっとありがとうっていう曲をそのまま、はい、歌わせていただきたいと思ってます。なのでちょっと前回カラオケ音源だったので、またなんか結構空気感が変わると思うので、聴いたことがある方はちょっと違いを楽しんでいただけると嬉しいなと思います。ごめんなさい、よかったね。傷
つけなあってもあなたを感じていたい。いきなりあの北さんこんなに擦りまくるのかっていうのがあるんですけど、あのまあ改めて一佐と言います。で、まあ都合5年、まあ、こちらお世話になって7、8回ぐらいちょっと出演させていただいて、でまあ、まあ単なるあのお客さんにガンガーッとギター弾いてるやつなんですけど、なんかあの北さんの金銭に触れたのは、なんか女の子いっぱい連れてきてるみたいなところが、なんか触れてるみたいな。ネタですか。今日あのこっちに座ってる人はなんかあのこっちに座ってる人。なんかあのまあ私の友達とか友達の友達とかなんかそういったあの人たちっていう
ところです。皆さん仲良くしてくださいっていうところなんですけど、あのっていうところで、さっきエンちゃん説明した通り、その10月ラストにしようと思ったけど、それができずに、今日に至ったというわけなんですけども、私が最後になるということは、実は、最後というか区切りになるということは、実はエンちゃんも区切りになるという話になりまして、で、他にバンド活動とかも、やってるわけではないんですよね、はい、で、今年はまず来月舞台がある。急にぶっこんできましたね、はい、来月、はい、舞台芝居の方ですね、せっかくなんで来とるね、今日かなり来とるなって言いました。いや、大丈夫です。大丈夫です。さらっと申し上げますと、どっちかというと役者畑の人間な、どちらか役者の方だったので、で、3月にちょっと芝居やりますよっていうのをぶっこんできました。大丈夫です。ありがとう。ちゃんと告知した方がいいよ。プロバイの誰かを思い出す。何も持ってないし、私もなんかふんわりしてる。マジで酔っ払いから悪い。3月8、9、10に池下のシアターココってとこですね。池下から多分出てすぐのとこなんですけど、そこで妄想代理人っていう、アニメがありまして、ちょっとアニメの方ですが、一部の方は分かってきてすごい長くなるんですが、少年バットっていう、なんすかね、こうローラースケート入った少年マットが襲いに来るぞみたいな、そういうそのアニメがありまして、そいつをモチーフにしたお芝居にするという流れで、私は売れないビジュアル系のドラマーをやります。全然少年マットと売れないビジュアル系何の関係があるのか気になる方は見に来てください。というところなんで、私は実はこれこれと、次ごめんなさい、演奏する朝に古雪 の、メンバーでもあります。というところもあるので、今日一日楽しみたいと思いますので、俺も知り合いの人でなんかレゲエの人を出します。やりぐちさんの人をありがとうございます。ありがとうございます。広いちょっと待ったですね。じゃあ今からちょっと空気変わるのかな。知ってる人で、皆さんも多分よく知って見えるかなと思う。中島みゆきさんの空と君の間を歌いたいと思ってます。実はこの曲ですね、北さんと初めて、北さんとか知ってるとかじゃない、このつながりじゃない、初めて知り合ったとしておかしいんですけど、犬山で結構公募ひないでね、公募ひない目さんで、多分北さんと私が初めて知り合った時に歌った曲なんです。マジっすか。はい、今日は最後だからと思って、いやいやいや最後だからって言うなって言うんですね。いやいや、もう一つの区切りということで、すごい覚えてますから、ね、初めてお会いした時の曲をちょっと歌わせていただきたいと思います。よろしくお願いします。空と君と
出した思い出したですよね。そうこれでエリさんの声やばいと思ったそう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 でもあこれはもうスライにぜひみたいな。そうなんです。それで誘っていただいて、思い出の曲みたいな。これちゃうよね。グワッとグワッと。あとこれ私あれでしたよね。確か喝采やって喝采やったね。喝采初めて知らない人しかあれで、私最初ちゃんと書いてありましたからね。すごっコロッケのモノマネみたいな。それで千秋直美のモノマネをしてるコロッケのモノマネ。今度も稼げる時に歌いますね。そういや、俺はその時のあの平嫁の兄貴に夫婦に間違えられた。え？やだ。やだ。みんなと話した。やだ。なんかさ。二人で出演した後にメッセージ来たんだよね。はい、奥様によろしくって。あ、またありましたね。多分ちょっとすみません、気を取らましちゃった。びっくりしました。そんな格好ありましたね、最後は。本当に消えてたんだ。消えてました。ごめんなさい。本当のガチで忘れてました。すみません、すみません。ばっかりしてるね。まあ、じゃあ、ね、なんか思い残すこととかないですか、喋りたいこととか。残ってる、残ってる。すみません、常に。常に、常に。じゃあもうね、私たちはね、あのじゃあ最後歌で語るということで、なんか綺麗にまとめようとしてるけど、あんまりうまくないな。じゃあ、こちら最後の曲で、いいですかね、大丈夫ですか。ちょっとごめんなさい、水飲まちゃう。はい。前にも一回こちらで歌わせていただいたことあるんですけど、ワン奥さんの Forever Forever You Are Forever You Are ですね、はい、という曲を歌わせていただきたいと思っております。まあ、こんなでちょっと 4,5 年、何も音楽とかを携わってなかった私がですね、ちょっと携わらせていただきたい。